まあ、やっぱり仕事はね、まあ、また復帰してとか会う仕事からでもっていう風にやっていけばいいわけですし、うん、うん、まあね、無理にね続けちゃうとね、むしろなんか医療費がかかったりとか、そうなんですよ。で、壊れた体はやっぱ元にはなかなか、もなかなかというか、うん、だから、まあ、なるべくそうなる前に、まあ、ここはやめようとかは本当実際賢明な判断だと思います。やっぱ1兆円でなんか2万の仕事こなした後に病院代1万かかるっていう意味のないことばっかりやってたんで。なるほどなるほど、そうですね、それはちょっとね、なんか納得いかないですよね。ですよね。うん、最初からなんかその仕事入れてなければ、別に1万のバイトとか別にありますからね、そんな苦労しなくても。そうなんですよ、1兆円になるほどの苦労をしなくてもそうですよね、まあ、しかも病院とか行くって時間も結構ね、お金がかかるだけじゃなくて、半日待ったりとかね、大変ですもんね。なんかなんだかんだで結構時間かかるし、うん、なんかね、薬一日潰れちゃいますよね、なんか朝から昼までとか、まあ、寝込む時間も考えて、あ、3日とか結局潰れる、あ、その間に稼げた金額とか、あ、確かに確かに、うん、むしろそう、うん、そう、マイナスですよね、なんならむしろ、うん、確かに2万なんて別に1日2日で稼げる額ですからね。力すごい入りやすくなってます。なんか前よりなってるから、最近のその背中痛いとかは やっぱストレスから来てると思いますね。間違いないですね。なんかやってると嫌いな人間もどんどん増えて、うん、増えますね。なんかちょっと差し違えてもいいから空気持ってこうみたいな怖いなまあ、思い詰めちゃうってことですね。思い詰めちゃって、この監督は絶対今日刺すぞみたいな。やばいことなって考えると。そっか、まあまあ、でもその結果がこれ。まあやっぱなんか、嫌な考えって自分に来ますからね。来ますね。なるべくやっぱ毎日ハッピーに過ごしたいですよね。自分でやれることだと、あと今やってるんですけど、この爪もみって言って、はい、この爪の生え際の端っこのところをギューッと10秒ぐらい握る、うん、これ自律神経整える効果があるので、はい、それこそイライラの時とかにもいいです、で、この薬指のところは、普段普通に日中だったらやってもいいんですけど、ちょっと交感神経を刺激する作用があって、太ってる人とかアトピーある人はちょっと副交感神経が優位。なんか今モーマさんは、はい、こうなんていうんですかね、上がり下がりが急激になってるんだと思うんですよ、はい、すごいイライラっていうのが来て、ドーンともうだるいになっちゃうみたいな、動けないほどだるい、めんどくさいみたいな気持ちになっちゃうのと、ピリピリイライラもう殺してもいいからぐらいのすごい盛り上がってる時と、多分そのなんか極端に両方が来ちゃってるんで、そういうちょっとずつ 両方をちょっとなだめるというか、こう、うん、その交感神経副交感神経の波をちょっとこう穏やかにするっていうようなつもりで両方やってあげるといいですね。ずっとうつうつとしちゃうっていう人だったら、ちょっと副交感神経優位なんで交感神経しっかりで、交感神経ばっかりになっちゃうみたいな、すごいハイになっちゃってたりとか、なんかずっと感情が高ぶってて眠れないみたいな時はこうちょっと薬指を押さない方がいいんですけど、モハさんはちょっと両方あるので、全体的に全部の指をやってください。はい、はい、で、まあ肌荒れで言うと、この
極地っていうところが肌をしっとりさせる効果があるツボなの で、でこれこういう風に入れるとめちゃめちゃ痛い、そうすごい効果があるので痛い、はい、ここ押すのもいいですね、はい、まあ、それからまあかなり疲れが溜まってると思うので、ここに老朽、痛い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 、老朽っていうツボがあるんですけど、ここを、あここを揉んであげるのもいいですね。ミラクル痛いですミラクル痛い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 ミラクルなんかいいんだか悪いんだかってですね、ミラクル痛いな、冷たいんだか冷たいんだか分かんない痛さですね、本当ですかそれからまあいろいろな症状に効く合谷、こうなんか痛みあります？体に頭痛くなるとか。ああ偏頭痛多い。偏頭痛多い。ちょっとこうちょっときつめにやってあげると鎮痛効果がすごくあるので。痛い時に。そうですね。こうつねったりとかこうギュッと。へえ。な感じで。ここまあこういう風に入れる感じとか。ちびらで。ちびります。でさらにこの指をこう回してあげるとすごい奥に入って。効果が倍増です。本当に痛いこれ。足より痛い。足より痛かった。そう、まあ特にでも今だからツボがそれだけ痛いってことは、まあ今やっぱりこう炎症作用なんで、はい、はい、まあ皮膚の炎症にもいいので、いろんな炎症とか鎮痛っていう、こう炎症鎮痛、万病に。万病にとは言っちゃいけないのかわからないですけど、まあひ、あの万能ツボになってますね。はい、こんな感じで、はい、それから、あ痛いよ。結構手はツボがいっぱいあって、痛いよ。首の状態良くするのでこう見て、痛い。かわいい。これ撮ってください。これかわいい。これもう一回やるから。痛い。かわいい。じっとしてられないよこれ。かわいいですね。超かわいいから。ピコピコピコ。痛いんだか楽しいんだか分かる。ここ腰痛。これだってじっとしてられる人いないでしょ、世の中。なんかハンドリフで痛くないとか言って、なんか痛くしちゃいましたね。これじっとしてない人痛覚ないです。痛覚がない。まあちょっと今状態が悪いっていうところもあるんですよ。大原さんがね。うん、でもこれでちょっと流れ良くなったんで、さっきこれ痛かったですけど、どうですかね。もうだいぶそれは気持ちいいです、ね、はい、気持ちいいぐらいになりましたよね。今度ツボを経験すると思う。痛みがもう麻痺してくる。でもこう一通りやっとくと、だいぶこうあの力もね、ほら抜けるようになるじゃないですか。あ、確かに、はい、さっきはやっぱりあの半端に力入ってる時ってギュッて痛いことすると抜けるんですよ、はい、だから そういう意味もあっていいんですよ、痛いのも。結構我慢してる状態でなってるので、はい、そう。いやでも痛かった。しみじみ。しみじみ痛かった。帰ってしまう。でもそれも良くないですか。痛いのやったらっていう満足感とかないですか。はい。はい。でやっとくとなんで痛くなくなるんで、これももうさっきより痛くないじゃないですか。同じですよ。同じでやってるんですけど痛くないんですよ。体って面白いですね。面白いんですよ。こんな変わる。変わるんですよ。痛かった。頭の疲れがあるじゃないですか。ね。あ、でもこっちで
ちょっといろいろ言われるんですけど、またそうですね。あ、痛い痛い。ジャリジャリしてますね。親指。スマホじゃないですか。結構スマホやりません？やります。うん。結構この操作が多いと親指疲れするんですよ。やめよう、スマホ。少し控えた方がいいかもしれない。やっぱああいうあの電子機器見てると目も疲れて、うん、あのイライラしやすくなるんですよ。あ、そうなんですね。そうですね。ブルーライトの弊害で、あのチラチラチラしてるんで、そうなんですね、結構、うん、あの目の疲れ、脳の疲れになって、結構気持ち的にもちょっと切れやすくなったりあります。そうですよね。ツイッター見ていても大抵イライラします、ね。あと嫌なこと書かれてたりするじゃないですか。そう、そう、そういうの見るとき気持ちがやっぱり、うん、上下しますからね。変な書き込み見ない方がいいですよ。そうですね。いや、もうなんか幸せそうなツイート見ても腹立ってくる。ちょっとみたいな。あ、でもなんだよみたいな、こっちがこんな苦しい思いしてんのに。そうか、それは結構やばいですね。もう誰に対しても憎しみ。それ結構やばいじゃないですか。あ、本当ですか。え、自分はいいことあんまないですか。いいこと。今だってなんかその幸せになる人いないですか。なれる場もあるじゃないですか。いや、もう温泉使ってる時は。あ、温泉ね。はい。はい、温泉気持ちいいですね。ですね。あ、そっかそっか。じゃあかなり、あ、ちょっと来ない間に随分疲れが溜まっちゃってたんですね。そうですね。そっか、いろいろあったんですね。でも仕事を。やめようっていうか考えるのってかなり追い詰められた状況ですもんね。パンクして、なんか朝起きて V の撮影だったんですけど、あ、もう私行けないと思って。あ、そうなんですね。まあ、断る勇気もね必要ですよね。びっくりです。